外出た瞬間、終わったもん。天気はいいのに進めない。風強すぎて、ろくなもんじゃねえ。定期的にオールバック。地下に潜りたいな。って思いました。風さえなくなれば。あったけえのに。そう。俺ちの生まれた鹿児島のように。